結構なんか真剣勝負をしようって言ってるじゃないですか。でも戦う前にして相手がなんか降参したりとか、その何をやったんですか？習った体術とかだけじゃなくて、なんでしょう、相手のこう夢に入っていくとか、呪術をやったりとか。不可思議なことはない、一切ないです。ご存知のように、親衛隊でもそうですけども、不思議な技ってね、一個もないんです。非常に当たり前の、そぎ落とした、非常にシンプルな技ですからね。だから、今流行ってる、吹っ飛んでっちゃうようなということは、力の関係の差はありますけども、だからお互い稽古してる者同士だったらそんなになんとかなるもんじゃないですね。だから非常にシンプルな動きで、そぎ落としたものが大事になってきますね。なるほど。このまま3本目の動画に移りますけども、その利合といいますか、その映像としてやっぱ残ってるところが少なかったりするので、そのシンプルにそぎ落とした、どういうやっぱ入り身っていう言葉聞くんですけども、それがどういったものなのかとかって、すみません、ちょっとわからない部分があるので、その前にね、お式打ちって言葉があるでしょ。お式打ち。お式打ち。結婚式の式に、内側の内外の内という。あれみんな勘違いしてて、昔の人ってのは当て字で何でも字を使っちゃうから、みんななんか非常に格調高い不思議な技のようにみんな思ってるんだけど、あれはね、座敷の式なんだよね。お座敷の式で。その内側であるお稽古だから、要するに古典のお女中がやるご真実みたいな、せいぜいそんなものの、要するにインザルームということがお式打ちということなんで、そんなに大層なことではないんだけど、どうしてもみんな想像で膨らんじゃってということです。あと、もう兵法学に関しても、私も勉強したりとかっていう方がいて、先生たちご存知ないって言ってたんですけど、その方なんか、井上先生を下ろして、もう本当かのようにこう書かれてるものがあって、それをちょっといただいてたんですけども、その兵法学みたいな、そこではちょっと学ばせていただいたんですけども、図書としてもあっちのね、漢字の兵法、はあるんですけども、平らな方の漢字の方はあんまりわからなくて、どういったことを？だから非常にシンプルな、あれでしょうね。それで、剣と禅という本があって、その中に兵法学のことが少しだけ書いてあって、比較的手に入るから、その中で兵法学に関しては、その先生は若干マイスバではないかというようなことを書いてある。だけど、うちらからすると、先生という気象人がいるから、マイスバがあるわけないので、それなりに感想を書いてあるから、ほんの1、2ページですけどもね、読んでみると、まあまあ、参考になるんじゃないでしょうかね。で、実際思想をこう体現した、おじさんもいるので、なんか利合などをちょっとお聞きできたらと思うんですけど。そうだね。じゃあちょっとよろしいですか。こうやって指を立てずに座るのを、座り技の中でも座取りと言うんです。よくみんなこれを居取りと言いますけども、これは座取りと言います。で、足の指を立てて座ってもらいます。はい。これが居取りです。先生はこの居取りが一番強いとおっしゃってましたけども、この状態がちょっと間を、で、こうやって間合いを詰めるのを間を締めると言います。締めた間で、例えば、これはまあ多分お式打ちの一つなんでしょうけども、ちょっと、水谷さんの両手首を取っていただきます。こうなりますね。そして、そのまま。ただ、こうやって、お女中の技ですから、着物を着ますでしょ。裾を乱すわけがいかないので。で、もう一回取っていただきますが。はい。で、お辞儀をして、はい、ごめんくださいと言って。これが、まあ、両手の一本目で。あ、大丈夫。はい。で、今度はもう一回居取りから、で、両手首を取りに行って、今度は体を開いて、さっきと同じです。反対もそうです。はい。で、これが2本目で。で、内底の技は比較的3本合わせると思うんですけども。はい。
で、襟を取って、そうです。そうです、そうです。すみません、突然。ということで、これが、まあ、一番基本な両手首になりますね。なぜ、両手首を取るかというと、お互い電柱ですから、お侍は脇差しを刺してあげる。この脇差しを抜かせないために取るんです。ああ、よし。はい。で、そうされちゃうと困るんで、さっきの一本目のように入ったりするんです。よし。そうすると、はい。そしたら、このまま抜けますんでね。なるほど。で、それがまあ、利合いの一つですね。水谷さんが今度は両手を取って、手前に引きながら蹴りを入れて、手前に引きながら足を入れます。これが古流の柔術では当たり前で、もう一回、今度は反対できますか。そうです。これは抜かせないプラス攻撃のあれですね。で、水谷さんもう一回やってもらえますか。どちらでもいいですから。そう、そしたら右手を上によし、右手を上げて、いや、こちらに。で、天地投げにしてください。ああ、なるほど。もうちょいですか。はい。すいません。よし。そうです、そうです。まあ、比較的こうするとなんとなくわかりますでしょ。はい。ね、実は上柴先生のお弟子さんがいて、はい、今、天地投げという技は、はい、まあ、足を使わないじゃないですか、蹴るとか。でも、足を蹴るような時に、こう、技が効くという、聞いたので、はいはい、ちょっとその意味がわかりました。はいはい、これは移動の時ですけども、パッテの天地投げは全く意味が違うんですけどね。はい、ちょっと、立ってみて。まあ、今度は同じように両手を取りますよね。それで、それで、そうそう。で、そのまま下に落としていく。まあ、倒しちゃっていいです。で、これは、合気道系の他の大統領もそうですけど、もう一回やって。こうやって、これがうちの天地投げですけども、他の人たちみんな足をかけるんですね。足を前に出して。かけるときは足が、今のだと右足が前に出て、左も。だからうちの場合は、もう一回うちの絵になります。だから、例えば、ちょっと、これが、こっちまで持ってって、ここに落とす。よいしょ。持たれたら、必ず当てに入れます。なぜかというと、なんで持たれるかというと、こっちでぶん殴ってくるからなんだ。だから、持たれてじっとしてる合気道の人も結構多いですけども、こんなバカな奴はいないんで、持たれたと同時に、こうしないと、間合いの勝負ですから、このぐらいのタイミングじゃないと、ちょっと無理なんです。だから例えば、こうじゃないと。こうしないと、ちょっと、間が締まってくると負けちゃうんです。だから、要するに、もうすぐ同時にちょっとこれで左手殴ると、ちょっと殴ってもらいます。そうです。はい。じゃあもう一回。もう。ああ。このタイミングじゃないと絶対当て身が入んないんです。ああ、なるほど。1、2で当てんじゃなくて、はい、1で当てないと。ああ。と、入んないと、まず無理なんです。だから、当て身のタイミングは、当て身は非常にうちのところで大事には使ってますけども、そういうことです。はい、ありがとうございます。水谷さんも、で、胸を取っておいてもらいます。ここ
もう片手でいいや。で、なんで胸を取るかというと、当然左手で胸を取るために取る、はい、なぜこうするかというと、喧嘩慣れしてる人とかヤクザは必ずこうするんです。うん、目的が動いてもらうと困るんで。だから、もう一回取ると同時に当て身を、はい。当て身を、はい。ストンと入れて、そう。うん、それから普通に切ろうとしていいですから。そう。要するに当て身のタイミングの問題ですね。うん、なるほど。だからこの当て身のタイミングは取られるのと打つのは一緒じゃないとダメ。全部1じゃないとダメ。はい。完全に僕はこう取ることに意識が向いたときに全然違うものが来るので。はい、だから、例えば取りに来るでしょ。ああ、左手取りに来るのも、こうじゃないと、はい。ダメでしょ。実践になると。そうですね。それで、なおかつここから動いてないとダメ。当然、ここを倒ろうとしてるんだよ。だからその相手が殴る動線から外れないとダメなんだ。それを1で全部収めないと。だから先生が1が一番大事だというのは、これも入ってるのかなと思いますけどもね。1って一挙動っていう意味なのか。一挙動じゃなくて、まあ、一つ目の動作。言葉で言うのも、俺もよくわかんないけど、とにかく1、これだね。で、1を持って盤に当たるとよく先生おっしゃってましたけど、それと一緒だね。だから1が、神道の場合、1が一番大事だから。1が通れば、盤に通るという。だから、仏さん、釈尊の話、あれになると、それが無になるから。はい。だからそこは実在と無の違いだろうね。今、僕はその持つという気持ちがあったけども、その1の瞬間には何も考えてない、られないっていうか、なんだろう、これが、まあ和合という表現するのかわかんないですし、なんでしょうね。そんな感じになったので、でもそれでもう全部終わってたんですよ。もう僕のもう何もする気が起きてない状況になってるから、しかも頭も何も考えてない状態になってる。最初は持つ気やったんですよ。それは何なんですかね。そうだね。それは気持ちの問題だからね。なんとも言えないね。だから、例えば仏教と神道の神様の違いを言うと、それは私ですというのが神様なの。それは私ではありませんというのは仏様だ。全肯定が神様で、全否定が、仏様。だから言ってることは同じなんだけどね。なるほど。はい。まあ一応そんなもんです。いやー、僕の中ではすごい感動が起きてます。よかった。見てる方は、ただ、見てね、ちょっと動画研究してみてください。先生、ありがとうございました。はい。